は日本という国を知っているか？聞いたことあるわね。確か経済規模が世界3位のアジアの大国でしょ。そうだぜ。今回は日本という国について主に政治経済について解説していくぜ。それじゃ、マリサお願いするわ。日本はユーラシア大陸の東に位置する島国で、人口は約1億2000万人。これは世界で11番目に多い数字なんだ。小さな国というイメージだけど経済大国だけあってそれなりに人口も多いのね。経済規模では世界3位なんだが、内閣府の発表によると、2020年度の日本の1人当たりの名目 GDP は4万48ドルで OECD 加盟国中、19位だったんだ。1人当たり GDP って何のこと？ 1人当たり GDP というのは大雑把に言うと国民の平均所得だ。労働生産性とも言えるかもしれない。つまり、この数字が低いということは国民一人一人が生産しているものの価値が低いということだ。つまり、そこそこの労働生産性とそこそこの人口を達成した結果、世界3位の経済大国になっているということね。そういうことだな。ところでレイム、日本の総理大臣は誰か知っているか？シンゾアベは知ってるけど、確か辞めちゃったのよね。そうだぜ。安倍晋三が体調不良のため辞任した後は、1年間、菅義偉が務めた後、現在は岸田文雄という人が総理をやってるんだぜ。日本はよく総理が変わるのね。アメリカなどとは違って大統領制じゃなくて、議員内閣制を採用してるから、という説明ができるぜ。まあ、議員内閣制の他の国でもここまで総理大臣がコロコロ変わることは少ないんだけどな。今の日本の政治制度などは第二次世界大戦の前後で大きく変わったのよね。そうだぜ。日本は第二次世界大戦に敗れ、ポツダム宣言を受諾したんだぜ。これによって実質的なアメリカの統治下に置かれるんだぜ。形式的には日本国政府も存続し続けるんだが、実際には GHQ の支配下にあったんだ。こんな中で、今の日本の憲法が誕生するんだ。これを日本国憲法って言うんだが、日本国憲法は戦前の大日本帝国憲法を改正される形で導入されたんだぜ。じゃあ日本国憲法はアメリカが作ったってことね。そういう風にも捉えられるな。しかし、実際には日本側の意見が取り入れられていたり、日本側の意見によって修正された部分もあるんだぜ。だから、日本国憲法は押し付け憲法なのかそうではないのか、という議論が発生するんだ。あと、日本国憲法で有名なのは9条だぜ。日本国憲法の9条には何が書かれているの？1項と2項があるんだが、まず1項ではこう書かれているぞ。日本国民は、正義と秩序を基調とする国際平和を誠実に希求し、国権の発動たる戦争と、武力による威嚇または武力の行使は、国際紛争を解決する手段としては、永久にこれを放棄する。まあ、戦争はしないってことだね。そうだぜ。さらに2項ではこう書かれているぜ。現行の目的を達するため、陸海空軍その他の戦力は、これを保持しない。国の公選権は、これを認めない。まあ、軍隊は持たないって意味ね。わかりやすいわ。日本は軍隊を持たない国なのね。普通に考えるとそうなるぜ。しかし日本には陸海空の軍があるぜ。この軍は自衛隊と呼ばれているぜ。さすがに、敵国に攻め込まれてるのを、黙って見てるだけの国ではないのね。でもバリバリの憲法違反じゃないの。バリバリかどうかはさておき、一般の感覚からすると矛盾しているように感じるぜ。しかし当然、自衛隊は違憲なので廃止しますなんて言っちゃうと、敵に攻め込まれちゃうので、日本国政府はなんとか憲法の解釈によって自衛隊を存続させてきたぜ。それならとっとと憲法を変えればいいんじゃないの？それも確かにそうだが、日本では1947の日本国憲法の施行以来、一度も憲法が改正されたことはないぜ。70年以上も改正されないなんてすごいね。主要な先進国と比べると例外は確かに少ないぜ。憲法改正が今までなかった理由としては、改正には国会議員の3分の2以上の賛成が必要だったり、改正の条件が厳しいということや、
憲法の実務的な部分は法律で定めるとしていることが多く、法律改正で対応できてきたことが理由に挙げられるぜ。自衛隊と球場にはさすがに矛盾があるように私には感じられるわ。もちろん、日本でも改憲の主張をしている人たちもいるぜ。一般に日本では右派が改憲派、左派は反改憲という傾向があるぜ。しかし、自衛隊に関しては、右派は支持、つまり合憲としている一方、左派ではあまり支持していなかったり、自衛隊は違憲であるとしているんだ。あくまで傾向としてということだぜ。右派は改憲に賛成でありつつ自衛隊を合憲とし、左派は憲法の改正には反対しつつ自衛隊は違憲と主張しているわけね。自衛隊と憲法という観点からすると、右派、左派ともにジレンマが感じられるわね。いずれにせよ日本の安全保障は自衛隊が担っているということだね。そうだぜ。でも日本を守るのは自衛隊だけではないぜ。日本はアメリカと同盟関係にあるので、日本が侵略された時はアメリカも防衛に協力してくれるんだ。ちなみにアメリカは日本の唯一の同盟国だぜ。集団安全保障は軍事の基本だものね。アメリカとしても味方は多い方がいいよね。でも実はアメリカが攻撃された場合に関しては、日本にはアメリカの防衛義務はないんだぜ。じゃあ一方的にアメリカが守ってくれるだけということ？ラッキーだね。そうだぜ。ラッキーといえばラッキーなのかもしれないぜ。2016年には一部法改正があって、場合によっては日本も他国の防衛に参加するんだぜ。でもまたこれも色々議論を呼んでるんだぜ。まあこれは長くなるんでまた別の機会にだぜ。そうなのね。日本という国も色々大変なのね。今回は日本の政治や経済の基本的な部分について私が重要っぽいと思ったことについて解説してきたわ。ちょっと日本という国が分かってきたよ。他にも日本の政治経済の特徴として足りないものがあったら教えてほしいぜ。ところで私思ったんだけど、日本って私たちが住んでるジャパンと似てるね。